週末、ねこんちチャンネル。スピードで走るときだけ片足で走る。ああ、そうなんです。普通のときはペダル出して。多分夏いける。多分顔はようわからんけど、多分夏いける。めっちゃ可愛いですね、泣き方が。多分夏いける。ほら。触ってって言うのって今のそうやな。
録よろしくね。いいねもよろしくね。いつも応援ありがとにゃ。コメント待ってるにゃ。